本当にダイジェスト的にですね、今日はメンバーの方もおられます。せっかくね、パク代表来られてますので、ただ初めての方が、何もわからなかったっていうのもあるので、本当にシンプルにちょっとお話だけさせていただきます。そしたらですね、このビジネスモデル、VMS なんですけど、まず前提として、ビットコインの将来を信じてなかったら、このモデルは面白みがないと思います。ビットコインというのはですね、もう唯一ですね、資産価値を持ってくるモデルだということでですね、多くの方がこのビットコインの将来というのを信じているのは皆さんご存知だと思います。もう今やですね、ビットコインって金に匹敵するぐらいのですね、資産価値を持ってきているということで、僕自身もですね、ブロックチェーンの勉強したときに、ビットコインだけはですね、やっぱり将来保有しておきたいと思ってました。でいろんな VTuber とか見ていただくとですね、ビットコインって聞いたことあるんですよ、このアンボですよね。99% で2億円超えるという分析結果が出ていると。でこれは別に彼が言ってるんじゃなくて、国際研究チーム、サトシアクションエデュケーションとかがですね、実際に、需要と供給、あるいはですね、これからのトレンドとかに基づいてシミュレーションした結果、ワンチャン10億いくかもしれませんと言われてます。なので今1600万ぐらいなので、まだ10倍12倍の可能性を持っているということは、なんとなくですね、あることかもなる。その前提で今回、このビークルマイニングシステムということで、世界で初めて、余剰電力、車載にですね積んでるエンジンがですね、発電しますけれども、それの余り電気をマイニングに活用しようということに特許を保有したというモデルがですね、後ろにおられるパク代表が作られたものになっています。彼ですね、本物の方が多分男前だと思いますおられます。はい。このですねモデル、モビリティのですね余剰電力を活用してエネルギーを貯蔵します。でこれをですね、一旦ですね VSS というステーションに、返すことによってリワードが発生する。具体的にはですね、例えば100の電力をエンジンが発電したら車走るのに80しかいりませんと。あと20っていうのは、無駄に溢れて捨ててるんですけれども、この余剰電力を二次バッテリーを搭載してそこに蓄電しますと。でその蓄電したものっていうのをですね返すことによってですね、なんとなればリワードがもらえるという仕組みなんですね。だから車走ってるだけで売電できますよというふうに僕は受け取ってます。でこれをですねマイニングに生かしていこうということで、実はパク代表がいろんなところに、海外に、ね、特許を出してますっていう話を聞きました。で特筆すべきは、これ実は日本にも特許出願をしていて、この度ですね日本で9月に特許を取ったんですね、パク代表が。でこれがやっぱりただものじゃないと思って、実は私もこのタイミングで向き合い方相当変えました。でやっぱりこうね調べたくなっちゃいますので、特許の状況をですねこの J プラットパッド、このね7743164、叩いていただいたらですね、確かに特許有効です。内容も確認しました。ここにあるのはですね、車両用暗号通貨採掘システム。なるほどと。でそれで書いてある内容をちょっと読みます。これ技術分野の発明で取られてるんですが、このマイニングに関し車両に装着されたエンジンの駆動により発生する電力を用いてマイニングを行うと。プレゼン通りなんですよね。だから言ってる通りのことっていうのも、特許を取りましたと。細かいことをいろいろ書いてるので、興味ある方は実際特許庁のホームページで見ていただいたらなんですけど、この発明者がですね、パク・ガラム氏、保有者間違いないです。ご本人だということが分かりました。アメリカとかでも特許を取れてる。でこのパク・ガラム氏がですねどういう事業をやってらっしゃるかというと、マイニングマシーンの開発メーカーでいらっしゃいます。で暗号通貨の界隈よくご存知の方は ASIC っていうのをですねよくご存知だと思いますけど、マインナップっていうですね、暗号通貨の採掘システム、このマイニングマシン作ってらっしゃいます。単純にちょっとこのメジャーなところと比較するとですね、非常にうるさいし熱くなるし電力消費するしすごい寿命短い。こっちがものすごい静かで熱持たなくてで電力を消費しなくて利き寿命が長い。つまり非常に優れているということです。で、もう一つですね、特筆すべきがですね KC 認証。これ日本でいうと PSE マークです。国が安全保障してますよっていうマークを、取ったということです。実際韓国の通販サイトでもですね2000万ウォンとかで、売ってるものなんですけれども、これをですね、KC 認証を取って展開している。面白いんですけど太陽光、発電、こういうものに関してもですね、KC 認証を取ったりして、マイニングに関してね、これね実際韓国行った時ですね、バックマンのメンバーね一緒に行きましたけれどもねありました。で、ここがですねマインナップという機械をですね、テキサスのマイニングプールにですね1000台近く収めている。でこれをですねビクトリアっていう取引所に送金することによって、ここの状況を見るとマインナップがどれぐらいビットコイン採掘しているかというのが測れます。でこの採掘状況はですね、ブロックチェーン .com でアカウント開示してます。
ブロックチェーン .com からこのアカウントをですね、叩いていただくと、実際にビクトリアの中でマイニングしている実績がブロックチェーンで追跡できるので、ここも嘘はないですよねというところです。で、あといろいろとですね、このマイニングをですね中心に、事業を展開してるんですけれども、例えばですね、マイニングキャラバンみたいなこのトレーラーハウスですね。住んでるだけで太陽光発電なので、余剰電力ですよね、これもね。電力を、太陽光発電で調達してマイニングする。車で走ってるだけでマイニングする。マイナップってコンパクトだし、静かだし、熱持たないので、車に詰めるんですね。そしたら車走ってるだけでビットコインマイニングするという世界観をですね、実際にこう持ってらっしゃるということです。で、これちょっとね、せっかくなので、前にですね、うちのね、紹介者のリエさんとかがですね、言ってくれたんで、顔を隠してるこれね、マイニングプールの状況ですね。何名かの方、この中でも行かれたと思うんですけれども、実際に、マイニング工場、これ韓国ですよね。そうですね。はい、韓国でマイナップが稼働している。ここまでちゃんとね、メンバーも入れてくれるということです。ここにおられますよね。マイニングプール行ってこられたので、よくこういうの画面上だけで動いてるものに、プランでやってる案件多いですけれども、ちゃんとやってますと。で、それから非常にですね、あちこちでは盛り上がっているというような状況もあったりとかしてですね。あとこれ、そうですね、ちょっと問題とかありますけどね、マイニングキャラバンで乗っていただいた様子であったりとか、でこれがあれかな、マイニングキャラバンですよね。そうです。そのマイニングキャラバンも中ね、実際にリエさんとかも見学に行かれたという経緯があります。で、実はですね、この VMS、いろんなところにマイニングを中心に、マイニングのインフラを作っていこうと。で、本当に低所得の方々でも、本当に 0.001 ビットでも持ってたら豊かになるよねっていうことで、ビットコインをですね、決済手段にしながら、多くの方に保有してもらうっていう動きをやってはります。ニュース記事いっぱい出てるんですけれども、ちょっと見てみるとですね、結構ね、韓国のネイバーでしたっけね、いうサイトの中ではね、たくさん出てるんですけど、例えばビットコインの賃貸保証金と契約を締結した、これ国内で初めてやりましたよとか、あとさっきのですね、これアジア通信とかのニュースでは、韓国、米国、オーストラリアに続いて日本で特許を取りましたよということがニュースになってます。車両から廃棄された余剰電力を集めて二次電池として貯蔵。電力を大量に消費するマイニングに適用することで画期的な注目を集めている VMS のバック絡みって書いてますよね。こういうのがですね、これはですね、このマイニングのですね、事業のために VMS、余剰電力モビリティに活用した蓄電池ステーション、これ VSS のことですね。革新成長ベンチャーに認定された VMS はビットコインの事業のために290ビット確保しましたよと。それだけで50億ぐらいの、ビットコインがあるという話をされてるわけですよね。そういうのがいろいろニュースになっているということです。で、実際ね、パク代表ですね、9781ビット持ってるね、いう話をですね、聞きましたけど、ご本人おるのであれですけれども、こんなん画像なんぼでも作れるやと思ったんですよ、僕。9781ビット持ってるよって、画像なんぼでもいけるやと思ったんですけど、これ実はね、私たちね、ちょっと言いにくいですけどね、選抜メンバーね、ビットコイン3万円分みんなにくれたんです、パク代表が。その時3万5000円でその時そうなんです。で、その3万円分のビットコインくれた時に、見てくださいね、我々ね、ウォレットのアドレスを LINE に貼っつけて、それをビクトリアからですね、トランザクション ID を発行して直接送ってくれたんですよ。これ嘘つけないって絶対そうじゃないですか。トランザクション ID 発行されて向こう3万円分下がってこっち3万円分上がるんで絶対嘘つけないんですね。でやった時に彼のウォレットで僕ね隠し撮りしたんですよ。見てください。やばくないですか。これね本当撮ってよかったかどうか分からないんですけど、本人ね怒ってないから大丈夫かと思ってますけど、これめっちゃ持ってはるんですね。だからこれも嘘じゃない。はい。でこれはね VMC の、クラシックコインですね。 VMS クラシックで VMC ってコインがありますけど、僕が韓国行った時6万8000円でした、4ヶ月で今36、7万まで上がってきてます。これをね使って将来マイナップを買ってもらって報酬をビットコインで渡すという形を、しようとしてます。これ実はいくつもにもう上場してるんですけど、次期バイナンスに上場する予定だというふうに聞いてます。はい、詳しくはまたね、別の機会で、あとね最終島っていうところにマイニングホテルみたいなの作ったり、ドバイに法人作って、ドバイのねこれあれですよね、車両から排出される余剰電力を再生可能エネルギーにしてビットコインにするってことです。だからフェラーリにマイナップを積んで走ってるだけでビットコインが手に入るという仕組みのために、この VSS のね事業をドバイの法人作られたと。で実はこれをですね日本でも展開するのに今回来日されたというのが目的だというふうに聞いています。こういうようなですねいろいろがあります。
プラン簡単に言うときます。会社のバックグラウンドは以上です。で、この会社にですね、実装された今回プランがですね、8月の中旬ぐらいから全世界一斉スタートですね。私たちは、このマインドアップを200万円で買わなくても、3年間区分所有のプランっていうので参加できます。一番下は100ドルからです。毎月のサブスクとかありません。1回きりです。100ドルですね、例えば投資しました、1000ドル投資しましたっていうこの単位で、200ドルであればですね、100ドル2つというやり方もできるので、単位が100ドルということで、積み上げ OK です。アップグレードも OK です。で、契約は3年間です。3年間の間、毎日毎日、自分のパッケージ購入額に対する 0.5% っていうのを、デイリーでもらうことができます。つまりですね、100ドルを投じた方は毎日 0.5 ドル入るということになります。でこれが3年間のパッケージで動くので、例えば1000ドルの場合だったとしたらですね、1日5ドル入ります。月に 15% 分、150ドル、3年間で5400でリセットです。でそこで終わっても構いません。もし、1が5になってよかったなっていう話であれば、リエントリーができます。でルールが1つあります。100ドル超えたらビットコインになって、ビクトリアの自分の預け入れウォレットに入ってきます。99ドルまでは USDT でたまります。100ドルから、ビクトリアの預け入れウォレットに入ります。入ったビットコインというのは自由に引き出し可能です。つまりロック期間とかですね、そういうものがないんですね。毎日毎日100ドルを超えればなので、極論2万ドルっていうのを入れると毎日100ドル入ってくるので、毎日ビットコインが手元に引き出せるということになります。でこれをですね、進めた場合、アフィリエイトが設定されています。ユニレベルです。100ドルの場合だったらば、最大4レベルまでしか取れません。でも最後20レベルっていうのが一番大きくなっているので、20レベルっていうところまで取りたかったら、あと200アップグレードしてください。300以上になったらですね、最大20まで取れるというふうになってます。何が取れるのかって言ったら、ご自身が紹介された方、ユニレベルはね、横全部無制限ですから、直紹介していただくと、1段目 15%、セカンドで 10%、サードで 5% みたいな感じでパーセンテージ設定されてます。ということは、この 15% は何なのかというと、自分が、誘った方のパッケージ購入額のデイリーマイニング 0.5% の 15% が入ります。具体的に言いますね、例えば100ドルでスタートされた方は、毎日ですね 0.5 ドル入ってきてます。で、もし100ドルでスタートされた方が1万ドルでスタートされる方を、獲得されました。そしたら1万ドルの方は毎日50ドル入ってきます。でこの50ドルに対する 15% なので 7.5 ドル、すなわち100ドルでスタートした人が1万ドルの方を獲得したら、自分の 0.5 プラス、ここの 15% の 7.5 で、その次の日から8ドルの、マイニングフィーが入ってくると、こういう計算です。ちょっと珍しいのは、直接ダイレクトで獲得した時の報酬がありません。マイニングに乗ってきます。毎日のデイリーマイニングに乗ってくるって形になるので、1回例えば1万ドルの方獲得したら何百ドル入るとかっていう紹介料っていうのは発生しません。全てマイニングです。その場合3年間続くという仕組みでユニレベルがあります。で、基本的にパッケージ購入から3年までっていうのがそれぞれのリセットになってるんですけれども、ちょっと面白いルールがあるのが、実はですね、この3年間のマイニングとは別に 500% でリセットするっていうルールがあります。どういうことかというと、コミッションとマイニングフィーを足して 500%、 つまり100ドルが500ドルになったら一旦止まります。何が止まるのかって言ったら、マイニングフィーは続くんです。3年間なんで、自分が獲得したアフィリエイトのフィーが止まります。では具体的に言うと、100ドルの人が、たくさん例えばパッケージを購入する方を、誘いました。でその方々がスタートされて、例えば1日 0.5 ドルっていうのが1日10ドル20ドルとかなってきたら、5日経ったら100ドルが500ドルになっちゃいますよねっていうことになります。5日じゃないね、何十日か経ったら行きますよねと。そしたら100ドルが500ドルの収益になったら、その翌日から 0.5 ドルに戻っちゃうということです。そしたら自分の傘下のマイニングフィー欲しいよねってなった時には、そのタイミングで 500% いったらリエントリーかけてください。最初に購入したパッケージ以上の金額でリエントリーかけていただいたらですね、そこからまた自分が作ったチームからのマイニングフィー、さっきの 10% とか 15% ですねっていうのが、ちゃんと入ってくるよっていうことなので、頑張ってアフィリエイト獲得していただければ早くリエントリーが来ます。もっと言うと、パッケージの額を上げておかないとですね、500% が早くいっちゃうということになります。チームが大きくなったらすぐね 500% いってしまうので、自分のパッケージ額も、自分が生んだ収益の中からアップグレードしていけるよねって話になるので、MLM とかの界隈ご存知の方であればですね、3年間の 100% オートシップみたいな感じになります。出すのは1回なのにっていう感じになります。であとですね、バイナリーの組織図ありますけど、これはですねタイトルを決めるためだけのものです。コミッション発生しません。
でタイトルはですね、もうちょっとね、簡単にあれですけど、ストロングとウィークっていうふうに考えていただいたら、ウィークに3000ドル、ウィークに3000ドルできたら V1 というのになります。V1 というタイトルになる条件はウィークが3000と自分のパッケージ500ドル以上です。だからもし100ドルしか入れてない方が3000ドル3000ドルっていうチームができても V1 になりません。400追加してください。ただ3000っていうこの3000っていうのはですね、自分の直接超過じゃなくてもいいです。スピルオーバーで降ってきた分も含めて、カウントします。でそれを達成して V1 になると何がいいのかというと、別口で15%入ってきます。自分のユニレベルチームのマイニングフィーの 15% がさっきもらったユニレベルの収入とは全く別口で 15% が入ってくるという仕組みになっています。で V2 から上っていうのはですね、条件がですね、分かれます。例えば V1 が2人っていう状態になっても V2、 自分が1000ドル以上買ってること、あるいは自分のチームは100ドルでいっぱい刻んできてるんで誰も500ドル買ってないから V1 いないんですっていうんだったら、ウィーク1万ドル、つまり1万1万っていう組織が出来上がっても V2 になります。V2 になったらこのパーセンテージっていうのが 15% じゃなくて別口 20% 入るよっていうのが最大 V7 であれば 45% まであるということです。で自分が例えば V7 になった時、下に V7 が出てきて同格が出てくるとフランチャイズボーナスそこから先は 10% に変わります。だから同格が出てきたら 10% になるということでね、同格じゃなくて自分が V6 で下に V7 出てきたら入りませんと、別口が入りませんというような仕組みになっています。で自分がですね配置するのはですね、基本的にオートなんですけど、右に配置するか左に配置するかだけ選べるようになってます。ただ条件が一つあるのは、その系列の一番ストロングの末端につきます。だからちょっと後でね、もし詳しく分からなかったら聞いてください。ストロングのストロングかウィークのストロングにしかつきません。はい、でどっちにつけるかっていうのは選択が自由にできるということですけど、直接的に誰に組ますっていう配置してはできないようになってます。で、下にタイトリストができた場合、差額ボーナスは入ります。自分が V7 だったら下に V1 ができたら 15% は V1 が持っていくので V7 は 45% ですから差額の 30% 入りますよねっていう、シンプルな立て付けになってます。今キャンペーン走ってます。V1 というタイトルを、達成したらですね、達成するのが月から日っていうのでですね、このタイミングで翌週の木曜日にですね、実は先ほどの VMC コインっていうのを5枚支給してくれます。もう一回1枚37万円の価値持ってますので、これ非常に面白いと思います。はい、だから単純に V1 で3000できたらね、37万円分のコインを、5枚ですから180万ぐらいですかっていうのの、コインをくれるというようなちょっとね、びっくりするキャンペーン走ってます。もう一個走ってます。こちらですね、100ドルからスタートできますが、あえて1000ドルからパッケージスタートしていただいたら1000ドルエントリーするだけで37万円分の、VMC を1枚くれるという仕組みになってます。でもしね、高い、タイトルをですね、達成することが、できたらですね、なんかさっきのマイニングキャラバン20泊利用券とか、ほぼ1ヶ月韓国に寄らなあかんのですけど、さっきのキャラバン20泊利用券とかもらえるというふうになってます。はい、ここまでがねプレゼンテーションになります。バグガダム、創業者がね今日来られてますので、ちょっとダイジェストでお伝えさせていただいたんですけれども、ここから先は、リチャードさんでね韓国トップとそれからバグガダム氏が来られてますので、いろいろご質問いただいたり最初のビジョンを聞いていただければというふうに思います。簡単ですけど以上です。すいません。ありがとうございます。こんにちは。 감사합니다. 이렇게 일본에서 이렇게 만나 뵙게 되어서 영광입니다. 皆さんこんにちは。こういう日本で皆さんにお会いできることはとても嬉しく思います。 네. 원래 1000명 안 모이면 안 오는데 특별히 오게 됐습니다. 1000人以上集まらないとあんまりこう海外に行かないんですけど、今日は日本の皆さん일본 분들은 특별하다고 말씀드렸어요. 예. 네, 한 명당 100명으로 보고 제가 하도록 하겠습니다. みんな一人の方々を100人だと思ってこれからちょっと話をしたいと思います。 네, 앞으로 제 눈에는 한 명에 100명이 돼서 더 큰 장소에서 많은 분들이 사업에 함께하기를 바랍니다. 次回お会いした時には今のお一人が100人になってもう本当に1000人とか集まる会場で皆さんに再会したいと思います。 제가 일본에 와서 놀라운 것 중에 하나가 저처럼 이렇게 배 나온 사람을 못 봤습니다. 私が日本に来てびっくりしたことは
私のようにお腹が出ている人を見てないですとみんな今からお腹へこませて 그래서 아침에 최대한 배를 감추려고 나왔는데 실패하고 이렇게 오픈한 상태에서 하겠습니다. 朝お腹をすことをしてこっちに来たかったんですけどちょっと失敗したのでこのまま進めていただきます 먼저 우리 VMS는 윙클 마이닝 시스템의 약자입니다. VMS は、まあ、ここに書かれているようにビークルマイニングシステムっていう訳をした言葉です 제가 20년 전에 오사카에 와서 공부한 적이 있습니다. 20年前に大阪に来て勉強したことがあります 그때 제가 충격받은 사건 중에 하나가 도요타 자동차의 공장에 방문했을 때 일입니다. 私がその時にもう衝撃を受けたことが一つありますその時はトヨタ自動車の工場です工場を訪問した時のことです 공장을 방문 중에 컨베어 벨트라는 그 차가 조립하면서 지나가는 그 광경을 보게 되었습니다. だから工場に入った時にコンベア日本語でもコンベアっていうんですがこうラインがこう回って機械が回っててこう車が完成していくっていうことを見ることになりました 제가 보기에는 이제 막 입사한 지 얼마 안 된 신입 사원이었던 것 같은데 그 조립을 하던 그 사람 앞에 스탑 버튼이 하나 있었습니다. まあ、私が見た方は多分今入社したばかりの方が多分のように見えたんですけどその方のラインの上になんかストップっていうボタンがあるのを見ました 저것이 무슨 버튼입니까? 라고 물어봤을 때 そのボタンは何のボタンですかって質問をしましたアンディさんが 차를 조립할 때 어떠한 문제가 발생했을 시에 즉시 이 버튼을 누르면 그 컨베어 벨트가 스탑하는 기능이었습니다. そのボタンはまあ、コンベアベルトがこうなんて流れててこう車がこう踏み立ってするために流れてる時にもし不具合があったり何かあった場合はそのベルトを止めることができるためのボタンだったっていうことです 이 버튼을 한번 누르게 되면 회사 입장에서는 엄청난 큰 손실을 가지게 됩니다. 그 당시에 1분에 약 한 1억 엔 정도였던 것 같았습니다. このボタンを1回止めることで、まあ、損失っていうんですかねそれがね1秒1억 엔 1分に1億円ぐらいの損失になるってことだったんです 그래서 저는 질문을 했습니다. 어떻게 그 엄청난 것에 이 신입사원에게 그러한 권한을 줍니까? 라고 질문을 했습니다. だからこんな今入社したばかりの人にそういうボタンをそれだけ損失を出すようなことを権限をどうして与えることができたんですかって質問をしました 그만큼 도요타 자동차는 완벽함을 추구하기 위해 이런 것들을 한다고 말했습니다. その時に会社側はトヨタは完璧を求めるからですっていうことを聞きました 제가 미국에 살면서 이러한 일본 정신을 많이 배우게 되었습니다. だからその時に日本の、まあ、国民性だったり価値観とか教育に私は感動することになりました 미국의 약 한 20여 개의 자동차 브랜드 중에 약 한 12개가 일본 차입니다. アメリカで20、社ぐらいの中で12社が日本の会社の車です 저는 전 세계에 많이 다니지만 거의 대부분의 동남아 국가에 가장 많이 일본 차가 들어가 있습니다. 私は
いろんな世界に行くんですけども、やっぱ東南アジアだったりとかいろんな世界に行くんですけども、一番やっぱりたくさん目にするのは日本の車です。 미국에서 가장 많이 타는 차는 이번 도요타의 캠리라는 차입니다. だからアメリカで一番たくさん乗られてるとか売れたっていう車は日本のトヨタのカムリなんですね。 제가 이 시스템을 처음 발견했을 때 가장 먼저 적용한 차가 도요타 캠리입니다. 私がこの VMS のシステムを考案したときに一番最初適用したのがトヨタのカムリでした。 이렇게 완벽함을 추구하는 차에 제가 발견한 이러한 시스템을 적용한다는 것은 매우 흥미로운 일이었습니다. やっぱりこういう完璧を求める会社の車に私が考案したシステムをなんていうのこう、リンクするつなげるっていうことは僕にとってはとっても興味のあることでした。意味のあることでした。 우리 사장님처럼 사업 설명을 랩으로는 못합니다. 그러니까 좀 이해해 주시기 바랍니다. なんか事業説明会とかは、西川さんのようにはできないんですけどって理解してください。 네. 다음에 올 때는 우리 사장님처럼 빠르게 랩으로グッとしやすよ。 그 랩입니다. 通訳間違えました。私はこういう説明を西川さんのようにラップのよまさかそういう意味だとしない。ラップのようにできないんですけど、次来た時にはラップのようにプレゼンします。 뒤에서 있을 때 어디에서 이제 숨을 쉬나 봤는데 그걸 잘 못 찾았습니다. 後ろでプレゼンを聞きながら探しましたってどこで呼吸をしてるのかそれを探せ出せなかったですもう皆さんちょっと 감사합니다. 그래서 이런 완벽함을 가진 차에 저의 시스템을 적용한 그 특허를 낸다는 것은 매우 개발자 입장에서 매우 흥미로운 일이었습니다. このトヨタのカムリに開発したものをつなげてアメリカで特許を申請したんですね。だからそれってすごく僕にとっては開発者である私にとってはすごく意味のあることだったんです。 캠리 차는 전기적으로 매우 완벽함을 자부합니다. カムリは電気自動車としてとても優秀なことを誇りにしています。 비트코인을 마이닝한다는 것은 반드시 이러한 전기적인 문제를 반드시 해결해야 됩니다. ビットコインのマイニングということは、よく聞いたと思うんですけど、やっぱり電気料金とかは問題になってきます。それを解決するべきですね。 그래서 이러한 제가 이 VMS를 만들게 된 것은 이 일본 차의 역할이 매우 큽니다. それで私はこの、電気が必要なビットコインのマイニングをシステムを開発して使うときにはやっぱり日本のこのカムリっていうことはとても必要でした。 특히 이러한 일본에서의 특허는 이번에 특허 등록은 저에게 매우 큰 기쁨을 주었습니다. そして日本でビジネスを広めるためには日本での特許は私にとってはとっても必要なことでした。 제가 오늘 그 특별히 최초로 공개하는 제품이 있습니다. 今日特別に皆さんに初めて公開する機会があります。 제가 개발한 제품은 그래픽 방식의 비트코인을 채굴합니다. 私が開発したものは
これクラップ方式で、採掘をする採掘をします。 총 8개의 그래픽 카드가 들어갈 수 있고요. 全部8枚のグラフィックカードが入ります。 여기에는 GPU, NPU, TPU 등등이 장착되게 됩니다. ここには GPU、NPU、TPU などが装着されます。 GPU는 우리가 흔히 아는 게임이나 이런 쪽에 사용을 하고요. GPU は、皆さんが知っているようなゲームとかで使われます。 이 GPU에 AI 기능이 들어간 게 NPU입니다. その GPU にAI 機能が追加されたのが NPU です。 TPU는 구글에서 만든 하나의 카드입니다. TPU は Google で作ったカードです。 보시는 이 장비는 아식 장비입니다. 皆さんが今見ているこの機械は圧縮装備です。 아식은 우리가 흔히 알듯이 SH256의 알고리즘으로 비트코인을 채굴합니다. これは皆さん SH 샤 皆さんが分かるように SH A A 256 256式で採掘されます。 이건 일반화된 이론이고요. これは一般論です。 예. 이러한 아식 장비를 저희 컴퓨터에 장착할 수 있는 최초 제품입니다. この圧縮の装備をここに装着できるような機械です。 이 사업을 하면 가장 많이 받는 질문이 어떻게 GPU에서 채굴이 됩니까? 라는 질문을 받게 될 것입니다. だからこの事業この話をしてたらよく質問を受けます。どうして GPU でマイニングができますかと。 자, 우리가 반드시 알아야 될 부분들은 우리 회사가 가진 패턴 특허는 私のこの会社で持っているペットンの特許はパターンですよね。パターンの特許は 차량에서 발생하는 에너지를 車両で発生するエナジーを 이 중에 버려지는 에너지를 その中で、捨てられるエナジーですね。 마이닝하는 시스템인데 それでマイニングをするシステムですが、 이 박스가 하나의 시스템이라고 생각하면 됩니다. 今この四角いがシステムだとまず思ってください。 이 안에는 GPU가 있을 거고 ここには NPU가 있을 거고 GPU があり、NPU があり、 TPU가 있을 거고 TPU があり、 지금과 같은 아식 장비가 있을 것입니다. 今のような圧縮装備があります。 절대 오해하지 말아야 될 것은 저희는 GPU만 고집하는 것은 아닙니다. だから皆さんちょっと誤解しないでほしいですが、我々はこの GPU だけを求めているわけではないです。 마치 우리가 흔히 아는 LED를 일본에서 최초 특허 등록을 했습니다. 皆さん分かるように LD は日本が初特許を取ったんですか。 그러나 이 LED를 가지고 차량에서 쓰기도 하고 TV에서 쓰기도 하고 다양하게 응용을 해서 사용합니다. だからこの LED でテレビだったり電気だったり車だったり応用して使われてますね。 우리는 이러한 시스템 특허를 냈기 때문에 GPU를 활용하고 NPU를 활용하고 TPU를 활용하고 그곳에 아식 장비를 넣어서 최종적으로 비트코인을 채굴할 수 있는 그런 기술을 가지고 있습니다. 私たちはこういうシステムで特許を取ったので、そこで GPU であり NPU であり TPU であり、そこに圧縮をなんていうのか追加してビットコインをマイニングするっていうことが可能であることです。 제가 예전에 도요타 자동차에서 배웠던 그러한 정신을 완벽함을 가진 그 정신을 이 시스템에 완벽하게 적용하기 위해 많은 노력을 했습니다. 昔トヨタ自動車で学んだそういう経営方針だったりを私はこのプラットフォームに適用して完璧なシステムとかプラットフォームにしたいと思ってました。 그래서 이러한
기술을 가지고 이제 앞으로 일본에서 큰 사업을 펼칠 것입니다. この技術を持って日本で大きい事業を広めたいと思っています。 저는 일본에 대한 많은 애착을 가지고 있습니다. 私は日本にとても愛着を持っています。 그렇기 때문에 이번에 일본 특허가 나왔을 때 가장 크게 기뻐하기도 했습니다. 日本で特許が降りた時に一番嬉しかったです。ここはまあ余談なんですけど、特許が降りた時にたまたま直々アンジさんと電話を受けることになったんですけど、リエさん本当に嬉しいです、皆さんに会いたいですとかいう声を私は直々本当にね声を震えてました。喜んで、はい。 그날 저희 전 직원들이 다 회식을 했습니다. その時みんなで食事会をしました。っていうから私たちはって言いました。みんな韓国では喜んで社員たちで食事会をされたみたいです。 한국이 특허 등록이 됐고 미국이 특허 등록이 됐고 그다음에 오스트레일리아가 특허가 등록이 됐고 일본이 되었습니다. だからこの特許は韓国、アメリカ、オーストラリア、先々月ですか、9月の12日、日本でも特許を取りました。 일본이 되었기 때문에 더 이상 이제 특허는 의미는 없습니다. 僕にとっては日本の特許を念願の日本の特許を取ったから他の国の特許は正直にあんまり意味がないです。 저는 다 안 해도 일본에서만 사업해도 큰 성공을 할 것입니다. だから私は例えば他の国では事業をやらなくて日本だけで事業してても私は大成功できるような気がします。 그런데 저처럼 이제 배 나온 사람이 없어서 좀 서운하긴 합니다. 私のようにお腹が出てる人がいなくてちょっと寂しいですが。 그래도 나름 이 배 가지고 동남아 가면 김정은으로 압니다. このお腹で東南アジアにいたらみんな金正恩って 이 사업은 큰 매력을 가지고 있습니다. このビジネスはとても魅力的だと思います。 비트코인은 이제 전 세계 누구나 다 아는 화폐가 되었습니다. ビットコインはもちろん皆さんが知っているように誰も世界の皆が知っている貨幣になりました。 이 중에서 마이닝을 한다는 건 가장 큰 저희 회사의 장점입니다. ここでマイニングができるということは私の会社にとってとてもいい特別なことです。 우리는 이런 마이닝된 비트코인을 자유자재로 거래할 수 있는 거래소가 있습니다. こういうふうにしてマイニングできたビットコインを自由自在に取引できる取引所があります。この会社には。 그리고 저희는 마스터카드도 가지고 있습니다. マスターカードも持っています。 이제 다음 주면 이 마스터카드도 출시가 되어 여러분들에게 서비스가 될 것입니다. 来週になったらこのマスターカードも出資されます。発行されます。 네, 오늘 오신 분들에게 특별히 마스터카드 안에 무엇을 넣어드릴지 지금 고민하고 있습니다. 気前が너무 좋아요. 皆さん韓国でもあったことです。最初 VMS コインが6万円ぐらいするときにそのセミナーに参加した方にみんな10万円ずつわーってプレゼントしたことがあったんです。だからみんなね売っちゃって会社困ったことになったんですけどそれでちょっとステーキングみたいな話出てきたんですけど今日もう皆さん来られた方にこのマスターカードに何を入れておかを考えてます。あげますまでは言ってないんですよ。まだ。 오늘 혹시 새로 오신 분 있으십니까? 今日初めての方。初めて。今日初めて。アンディさんに初めてお会いする方。西川さんも手挙げて私も。そうですよ。手挙げてください。 알겠습니다. 오늘 새로
새로 오신 분들에게는 하나의 VMC 코인을 넣어서 마스터카드에 넣어드리겠습니다. 皆さん今日はほらもう絶対25分とか全く愛があったんですよ言ったでしょだから言ってないのみんな拍手意味わかります？だから VMC コインが1枚入ってるマスターカードを皆さんにプレゼントします。その代わりにみんな1000ドル登録してくださいね。全然お得じゃないですか。お得ですよ。 30万ね。めちゃめちゃお得ですよ。 안디さん최고. 안디さん최고. 누구? 잘하셨어요. 예. 특별히 저분에게는 한 개를 먼저 넣어드리겠습니다. 今日の方にはVMC コイン1枚を一番最初に入れますとめっちゃいいんじゃないですか。なんかね本当に気前がいいんですよ。 안디さん사랑해요. 제 계좌번호를 드려야 되나? 私の口座番号を送るべきですか？いやビットコインの口座ください。そして私は何て言ったらいいんでしょう。 VMC는 VMS 클래식의 약자입니다. VMC コインは VMS クラシックの短くした言葉です。なんでこんな単語出てこないの？ 제가 이 코인을 왜 만들었을까요? 私がなぜこのコインを作ったと思いますか？ 자, 우리는 비트코인을 채굴하는 프로그램을 가지고 있는 것입니다. 私たちはビットコインを採掘するプログラムを持っています。 이 프로그램에 참여하려면 무언가 투자를 해야 됩니다. このプログラムに参加するためには何か投資をする必要があります。 저희는 글로벌 회사입니다. 私のこの会社はグローバルの会社です。 각 나라마다 통화가 다 다릅니다. 各国のみんな通貨が違います。 그래서 저는 이러한 투자를 하나의 통화로 만들어서 투자하도록 백서에 만들었습니다. それでその一つの統一した通貨で投資ができるようにホワイトペーパーを作りました。 그래서 저희 와이페이퍼에 보면 VMC 코인으로만 이 프로그램에 참여할 수 있게 되어 있습니다. ホワイトペーパーを見たら VMC コインだけでこのビジネスに参加することが書かれてあります。 지금은 테더를 받게 되어 있지만 VMC 코인으로 받아야만 이 플랜이 완성이 됩니다. 今は USDT で入金なんですけども、これを VMC コインで登録することになった時がこのビズシステムの完成になります。 저희가 발행하는 마스터카드에는 이미 VMC 코인이 장착하는 지갑이 개설되어 있습니다. この会社のマスターカードにはすでに VMC コインが装着できるシステムができてます。 별도의 환전 없이 바로 커피를 사 먹을 수 있습니다. だから換金しなくてもコーヒーを飲んだりすることができます。 일본뿐 아니라 전 세계 어디 가서든 사용할 수 있습니다. 全世界どこでも 그래서 이렇게 채굴된 VMC 비트코인이 저희 이 카드에 담겨지고 또 VMC로도 수합이 됩니다. ここにマイニングできたビットコインがマスターカードに、入ってそのマスターBTC が VMC カードVMC コインにも変わることもできます。 이렇게 거래소와 카드와 또 이런 프로그램을 모두 가지고 있는 회사는 저희가 현재 유일합니다. 取引所とこのカードとこういうシステムを持っているっていう全部を持っている会社はこの会社が唯一な会社だと思います。 더 많은 비트코인을 채굴하기 위해서는 우리에게 필요한 것은 유저입니다.
これよりもっとビットコインをたくさんマイニングするために私たちに必要なのはユーザーです。 왜 많은 유저가 필요하냐면 なぜユーザーがたくさん必要かというと 비트코인을 말할 때 반드시 말해야 될 것이 마이닝 풀입니다. ビットコインを語るときに必ず話すべきことはマイニングプールです。 이러한 풀을 만들기 위해서는 많은 유저들이 이 프로그램에 참여해야 합니다. マイニングプールを作るためにはたくさんのユーザーが必要なんです。 이러한 마이닝 풀이 튼튼해질수록 우리는 더 많은 비트코인을 채굴해서 보상할 것입니다. マイニングプールがもっと増えるというかもっと大きくなることでその採掘できたビットコインで皆さんにもっと収益をたくさん上げることができるようになると思います。 저는 곧 일본에도 지사를 만들 예정입니다. 私はもう日本にも支社を作る予定です。 실제 이 VMS의 DNA는 일본에 제가 예전에 배웠던 그 정신이 들어가 있고 私この VMS には VMS の DNA には日本のトヨタの経営方針がここに入っています。 그래서 그 사무실을 통해 한국과 같은 그런 전시관도 만들 생각이고요. それで日本の支社には韓国のように展示場も作りたいですし 마이닝 풀도 만들 생각입니다. マイニングプールも作る予定です。 그러면 굳이 한국에 오지 않아도 일본 내에서도 그 마이닝 풀을 직접 볼 수 있게 하겠습니다. だから韓国まで、私もこの前韓国で確認したんですけども韓国に行かなくても日本でこの VMS この会社のマイニングプールが見れるようにしたいと思います。 이 모든 조건은 여러분들 하는 거 봐서 このいつもごめんなさいね一人でさっき笑うだからこういう今話したすべてのことは皆さんにかかってます頑張りましょうね。 네. 지금 이제 일본 지사에 대한 이제 많은 기대를 저는 하고 있습니다. 私はこれからの日本の支社についてとても期待をしてます僕は。 일부러 택시도 타보고요. わざわざタクシーも乗ってみたり 호텔에 묵으면서 그곳에 위치할 저희 컴퓨터 위치도 보고 있습니다. 그 컴퓨터는 어떤 컴퓨터? 이 그 VMS 컴퓨터. 그 마이닝 기기 예, 마이닝 컴퓨터. 예, だからホテルに今泊まりながらこのマイニングコンピューターっていうんですか、ここをどこに置けばいいかなとかそういうことも考えてます。 그래서 저는 여러분들에게 마이닝 카와 私は皆さんにマイニングカーと RWA 계열의 마이닝 하우스 RWA 系列のマイニングハウス 그리고 마지막으로 비트 커피 앤 뽑기 이건 커피숍이고 요거는 포차 그렇죠. 예. 이게 세 개가 뭐라고요? 이걸 만들 이런 거예요? 혜택을 제가 앞으로 우리 회원들에게 드릴 것입니다. 예. これからマイニングカー그죠? 예, 마이닝 컴퓨터가 달린 자동차 우리가 본 거죠? 네. 이 캐러반. 예. 그리고 요거 이제 카라반 밑에が캐러반. 예. じゃあここの会員さん皆さんには一番マイニングカーって書いてるのはマイニングこのマシンを装着した車からあるんで、さっき写真でちらっと私ここ乗ってる写真のような車に乗ること、そして RWA 系列のマイニングハウスっていうのは、キャラはトレーラーハウスって言ってました日本では。でそこを、使ったりすることが、宿泊券をくださるとか言ってたじゃない、そういうのとかピットカフェっていうのが韓国の本社には6階建ての
本社があるんですけど、その一番下がカフェになってるんです。だからそこにビットコイン何ポイントもらったりするじゃないんですよ。そこはビットコインをあげるからって言って、みんなねそこをとても若者たちが多いところなんですね。でそこでこうブームを今作るような計画をしてます。だからそれを皆さんにそこも使ったりとかすることができるようにしますっていうことです。そしてここのねポッキっていうのがあるんですけど、これは私たち日本の住まいの私たちにちょっと馴染みがないんですけど、なんかカフェみたいなところでもうダンスもしたり料理も作って食べたり、若者たちがもうすごくうるさかったんですよ。なんかこうゲームもしながらそこでなんかお金をかけたりとか、なんかそんな感じでしたんで、ベトナムとかではすごく東南アジアで今すごく流行ってるみたいです。でそのお店も今ベトナム出してますし、だからそれもみんなが使えるようにみたいな感じです。で特典を会員様には与えますっていう。 우리에게 이제 직급이 있는데 최상위 직급자에게 저는 이런 혜택을 줄 것입니다. 혜택이라 그러면 선물로 드린다? 네. ここにはタイトルがあるんですけど、最高タイトルの、この前が V7 までが最高タイトルだったんです。でも V7 がもう出るので V8、9とかに出ていく、作るんですね。その方たちにはこのマイニングカーをプレゼントするとか、トレーラーハウスをプレゼントするとか、そういう計画もしてます。あれもらっていいですよね。そんなばかり。 이 사업에 아까 설명드린 마이닝 풀을 기억하십니까? 今話の中で私が言ったマイニングプールは覚えてますか？ 여러분들 혹시 바퀴벌레를 아십니까? 皆さんゴキブリしてますか？ 네. 바퀴벌레는 왜 못 죽이죠? 皆さんゴキブリ違う。ゴキブリなかなか殺せないじゃないですか。なぜですか？ 징그럽지 않습니까? 気持ち悪いからですよね。 그런데 왜 이 징그러운 바퀴벌레를 죽이지 못하는 이유는 이들은 돌아다니기 때문에 그렇습니다. そうか、気持ち悪いのもあるし、これが一箇所にいないからですよね。だからなくすことがなかなかできないですね。 전 세계가 만드는 마이닝 풀은 모두가 다 고정이 되어 있습니다. 全世界が今作っているマイニングプールはみんな一箇所場所が決まってます。 근데 제가 만드는 마이닝 풀은 저희 회사가 만드는 마이닝 풀은 이렇게 바퀴벌레처럼 돌아다니게 되어 있습니다. だからこの VMS 会社のマイニングプールは動くことができます。 이것이 車につけたりするからですよね。 가장 이 사업의 핵심이라고 볼 수 있습니다. これがこの違いがこのビジネスの核心だとも言えます。 그래서 우리는 전 세계를 상대로 이 마이닝 풀을 만들어 갈 것입니다. これで私は全世界にマイニングプールを作っていく計画です。 그래서 이제 오늘 이 시간 이후로 나는 바퀴벌레다. 나는 바퀴벌레다. 私はゴキブリだってもうビットコイン採掘できるゴキブリだったらいいですよね。 여러분들 오해하지 마십시오. 차에는 바퀴가 있습니다. 車にはタイヤがあります。 이런 바퀴벌레라는 뜻입니다. そういうバキバレのバキと車のバキと言葉が一緒なんです。だから今はね、これはオチなんですけどね。だからそういうこのバキタイヤの虫ですっていうように今話をしてくださいました。これ難しいですね。このチョークをつけます。 그래서 일본 내에서도 이제 조만간 마이닝카가 돌아다닐 것이고요. 近い将来に日本にもこのマイニングカーがうろうろなんか道路で見ることが可能になるでしょう。 그리고 이제 각 호텔, 그다음에 집에 이러한 컴퓨터가 이제 장착이 돼서 집에서도 채굴을 할 거고요. ホテルとかお家とかにこのマイニングマシンが装着されているのを見ることができるようになると思います。 한국에는 11월 11일 빼빼로데이 때
저희 사무실에 커피숍 1호점이 오픈합니다. 私この前一番最初韓国行った時にその時はまあ一つのビルの、ワンフロアだったんです。その時はもう始まったばかりですごくも大変でした。もうちょうど人も多くてでこの前引っ越ししたところ私は見学行ってきたんですね。だからその人にさっき話してたようにカフェがあってそれが11月1日にそのカフェがオープンします。しましたですよね。 이런 커피숍이 일본에도 이제 생기기를 바랍니다. 日本にもこのカフェを作ることを願ってます。 여러분들 하는 거 봐서 皆さんの手にかかってます。 비트포키는 베트남의 다낭에 공사 중입니다. ピットポッキーっていうこの、お店っていうんですかね。だからこれが今ダナン、ベトナムのダナンで今リフォームしてます。まあ写真は見せてもらいました。 카리포르니아? 카리포르니아. Yeah, in California. 그래서 이러한 혜택을 모두 가지게 될 것입니다. だから皆さんがこの会員様はみんなこの特典を受けることになると思います。なります。 매우 빠르게 사업이 진행되고 있기 때문에 とても速いスピードでビジネスが今もう進歩しています。本当にもうびっくりするぐらい速いんですよ。本当に。 어느 날 문득 길을 지날 때 이러한 차가 보이거든. ある日道を歩いててマイニングカーを見かける時には 김정은이 만든 찾아 외치죠. 金正恩が作った車だって思い出してください。 그때까지는 제가 꼭 살을 빼도록 하겠습니다. それまでに早く車を作るようにします。 어느 날 호텔에서 잘 때 그때 비트코인을 받게 되거든. ある時に、ホテル泊まりました。そしてポイントの代わりにビットコインをもらう日が来れば、時があれば。 여러분들 11월 24일 날 제주도 행사에 오시면 좋겠습니다. 皆さん、11月の24日、最終島でイベントがあります。皆さん、一人でも多くの方が来てくださることを願います。 이때 오면 저희 회사가 가지고 있는 호텔에 묵어서 호텔에 자면 비트코인을 줍니다. 진짜요? この最終島にはSNS ニュースに出てるんですけど、世界初ビットコインのマイニングプールが入る予定のホテルをこの前買収したんです。だからそのホテルに泊まることになります。そこに泊まったらビットコインと代わりにビットコインをもらったりとかすることに、そこにはマイニングマシンも設置されます。部屋ごと。でもこれからですけどね。でもホテルはもう買収してます。 그리고 경주에 오면 여기에 풀 빌라가 있습니다. 慶州っていうところがあって、日本の京都みたいなところです。そこにはプールビラっていうところがあります。 이러한 분야를 RWA라고 합니다. こういう分野を RWA と言います。 리얼 월드 에셋. リアルワールドエッセンアッセントです。 RWA. 그래서 저희는 이론을 얘기하는 게 아니라 실제 지금 우리가 받을 수 있는 혜택을 얘기하고 있습니다. 私はこれからでも遠い先の話をするわけじゃなくて、今可能な話をしています。 이때 제주도나 경주에 와서 잘 때 꿈속에서 김정은을 만나면 안 됩니다. 最終島とか慶州경주来た時ホテル泊まる時に金正恩の夢を見ないことをお願いします。 그리고 마지막으로 서울에 와서 이 커피숍에 꼭 방문해 주십시오. ソウルに来た時には必ずこのコーヒーショップ訪ねてください。だから行ったらね、本社も見れますからね。だったら今回すごく行きたかったんですけど、そう希望したんですけど、ちょっと韓国の
マの関係で来れなかったんです。 네. だからその企画をぜひしてくださいって言ってるので 한국어로 하세요. 무슨 말인지 모르겠습니다. 저때 마이닝 풀 갈 때 아, 가고 싶다고 지원하신 분이 네. 계세요. 그때 못 오셔서 네. 다시 한번 그 기획해달라고 네. 네 말씀하셨어요. 알겠습니다. 이 커피숍에 왔을 때 우리끼리 암호를 정하죠. 여기 계신 분들이 아, 뭐라고 외치면 제가 디스카운트를 해주도록 아. 우리 직원들한테 얘기하겠습니다. じゃあ韓国のこのカフェに来た時にじゃあこれから暗号を決めましょうとその時にこのカフェに来てその暗号を言うとディスカウントコーヒーをディスカウントするとかそういうことをこのカフェのスタッフに言うときますと暗号何にしますか 김정은 만나러 왔습니다. 내가 지금 김정은이 하려고 했는데 정은 킴. 정은 킴 오케이 ですかこのカフェ行った時には정은 킴 일본에서 왔어요 정은 킴 일본에서 왔어요. 정은 킴. 응. 일본から来ました정은 킴 그러면 저희 직원이 쫄아서 커피를 줄 것입니다. っていうはコーヒーをディスカウント意味か 디스카운트. 비트코인은 기본으로 드리고요. 포인트 누구나 에브리원에 누구나. 아 물론何杯か飲んだらビットコインもポイントの代わりにくださるっていうのでそれはもちろんでコーヒーもディスカウントしますって言ってる日本から来ました정은 킴皆さん覚えましたか 이 커피숍은 전 세계 최초로 커피를 마시면서 비트코인을 주는 커피숍입니다. これも世界初なんでとても面白いニュースになると思います 자, 여러분들 오해하지 마세요. 커피를 마셨기 때문에 비트코인을 주는 것이 아닙니다. 皆さんよく考えてくださいねコーヒーを飲んだからビットコインをあげるんじゃないです 그것은 비트코인을 채굴하는 채굴장이기 때문에 그 안에서 커피를 마실 수 있는 것입니다. ビットコインを採掘する採掘場だからそこでコーヒーが飲めるんです 이 두 차이는 매우 큰 차이가 있습니다. この違いは大きいです 커피를 마시면서 비트코인을 주는 건 내가 먹은 커피의 값에서 준다라고 생각할 수 있습니다. コーヒーを飲みながらビットコインをもらうというのは私が飲んだコーヒーの料金に対してのビットコインなんですね 그러나 비트코인을 채굴하는 채굴장에서 내가 커피를 마신다라는 그 개념이 꼭 맞습니다. だからビットコインの、採掘場でコーヒーを飲むっていう考え方が良い正しいですっていう日本どうなんですか 그래서 저는 투자하는 사람과 비트코인을 채굴하는 채굴장을 하나로 만드는 것을 실현하고 싶었습니다. なんかまあ、投資家っていうんですかね方会員さんっていうんですかね方とビットコインの採掘場だったりビットコインとこう一体化するのが私は夢です 왜 우리가 채굴하는 비트코인은 볼 수가 없기 때문에 이러한 채굴장도 볼 수 없는 곳에 둔 것이 많은 회사들이 그렇게 하고 있습니다. 今までマイニングプールっていう採掘場っていうんですかねそこは見に行きにくいそして見えないところにあるっていうのが今までの、常識だったんですね 차가 필요 없는 사람은 없습니다. 車が必要じゃない人はそんなにいないです 집이 필요한 사람이 없는 사람은 없습니다. だから家がいらない人もそんなにいないと思います 커피를 あんまり 좋아하든 안 하든 커피숍을 가지 않는 사람은 없습니다. コーヒーが好きであろうが嫌いであろうがコーヒーショップに行かない方はいらっしゃらないと思います 우리는 매일 또한 음식을 먹고 밥을 먹습니다. 私たちはいつもなんか食べ物を食べたりします 이곳이 결국 우리의 비트코인 채굴하는 채굴장이
만드는 것이 저의 목표입니다. あこういうビジネスを通じてビットコインを採掘するのが私の目標です. 네. 그 얘기 한번 해주시죠. 우리 그 리조트 그 트레이드 차로 리조트 사업에 하는 거. 카라반? 여기에? 그러니까 지금 제주도도 지금 어, 계신 거. 예. 지금 해야만 얘기 좀 주는. 저희가 제주도에 14만 평 땅을 매입했습니다. だからさっきの事業の一つでキャラバンっていうんです。韓国ではキャラバンっていう言い方をするんですけど、このキャラバンでリゾート事業をするために最終都で14万坪の土地を買収しました。 네. 그래서 이 리조트가 이제 내년에 이제 회원권 분양을 합니다. だから来年会員分譲を始めます。 내가 이 회원권을 가지고 있으면 이곳에 머무는 동안 비트코인을 받을 수 있습니다. この分譲権を持つとここに泊まっている間、まあ、もちろんマイニングマシンが全部設置されているのでそこのビットコインをもらうことができます。 그리고 이런 회원권은 이런 자동차와 집과 커피숍에 연결되어 있어서 총 금액의 퍼센테이지를 회원들에게 나눠주게 됩니다. だからこういうマイニングマシンで採掘されたマイニングカーだったりリゾートだったりとかビットカフェとかだったりとかそこで採掘されたマイニングをタイトルによって分けることもします。 제가 이런 것들을 얘기하면 우리 직원들은 말합니다. 대표님 그만 좀 주세요. だからこの話するとねみんな社員たちがもう上げすぎですよって言いました。私もさっき言いました。上げすぎですとか。だってそれが上げるの嫌いじゃなくてこれが当たり前になってしまったら後ではやりにくいんですよってだからほどほどにしてくださいって私も言いました。さっきは。 비트코인은 전 세계에 한정되어 있습니다. ビットコインは皆さん知ってるように枚数が決まってます。 한 개의 비트코인은 기술적으로 18자리를 쪼갤 수 있습니다. ビットコインは18 0.18 18まで分けることができます。 반대로 한 개의 비트코인은 18자리까지 갈 수 있습니다. 가격이. だから一つのビットコインは逆に18の桁まで行くことができます。 지금이 10만 불이라고 가정하면 이제 5자리 간 것입니다. 今1ビット10万ドルって言うんであればやっと5つの桁まで行きました。 즉 비트코인은 나누면 나눌수록 더 그 가치는 올라갈 것입니다. ビットコインは分ければ分けるほどその価値は上がるはずです。 그래서 저는 여러분들에게 이렇게 체불된 비트코인을 주면 줄수록 저는 회사는 더욱더 커질 것입니다. でもこういうふうに分けたビットコインを皆さんにあげればあげるほど会社は大きくなります。素晴らしいですね。 앞으로도 기마이 박이라고 これから私は上顎巻こうよ、キマイバグロ。 좋습니다. ねえ、さっきの暗号変えましょう。カフェ行ったらキマイバグで。これから私をキマイバグで呼んでください。 여기에 카와이도 꼭 넣어주세요. かわいいキマイバグ。 그러면 더 많은 비트코인을 드리도록 です 하겠습니다. もっとたくさん多いビットコインを差し上げます。 이번에 뱅크 오브 아메리카로부터 ね 11월 달에 50억, 12월 달에 50억 원어치의 비트코인을 여러분들에게 나눠주기 위해서 받았습니다. そうですか。진짜 그래요. バンクオブアメリカから11月にこれこれね。
비트코인を50億 한국 돈으로요? 일본 돈으로? 네, 한국 돈으로. だから5億円で皆さんに分けてあげてくださいってもらいましたと。 제가 가지고 있는 비트코인이 얼마가 있는지 아십니까? 私が持ってるビットコインが何枚か皆さんご存知ですか？ 네, 궁금하면 500원입니다. 疑問に思うなら500ウォンです。500円？ウォン？ 500원. 500円だから50円です。この前韓国で何人か会社見学行った時に「はい質問一つに50円」って言ったらちょうど200円分をちゃんと置いて書いたメンバーがいるんです。それをたまたま何枚で書いたもんだからそれアンディキマイバクさんが見たらしくて韓国のセミナーで言ったら、もう日本大好きなんでね、日本の人日本ってこんなですよって本当に言ったらちゃんと置いて帰りましたけど、韓国でも「本当ですか?」とすっごいことになったみたいです。だからそういうことを行った方もメンバーもですし、それを、ね、韓国の会員様たちに言ってくださったキマイバクさんにも拍手をお願いします。 이렇게 이번에 이제 공지가 올라갈 텐데 5만 부를 한 번에 이제 그 프로그램에 참여하시는 분에게는 추천자에게 5%의 비트코인을 즉시 드립니다. 例えば今回ね、5万ドルパッケージを購入した方がいらっしゃる場合は、紹介者はその5万ドルの 5% をビットコインでビットコインを支給します。 10만 불을 하시는 분에게는 7.5%의 추천자에게 비트코인을 즉시 드립니다. 10万ドルのパッケージ購入の方がいらっしゃいます。で、その紹介者には 7.5% のビットコインを支給します。 이렇게 11월 한 달 동안 50억 원어치의 비트코인을 소진하고 12월 한 달 동안 50억 원어치의 비트코인을 소진할 계획입니다. 11月に50億ウォン、5億円分、12月に5億円分のビットコインをみんな使うつもりです。 남는다고 해서 2월이 되진 않습니다. だからそれを残すからって2月に使うっていうこと、その次11月使った余った分が12月にこう繰り越しになるわけではないです。 오늘 이제 공지가 올라갈 거고요. 今日バックオフィスに案内がアップされる予定です。 이 50억 원어치의 비트코인의 주인공이 여기 계신 많은 일본 분들이 됐으면 좋겠습니다. 5億円分のビットコインが日本の皆さんが手にすることを願います。 또한 다음 달 또 50억 원의 비트코인 또한 이곳에 계신 우리 여러분들이 되기를 희망합니다. だから12月も5億円分のビットコインが日本の皆さんの手に入ることを願います。 만약 30억 원의 비트코인이 나가고 20억이 남았다면 이것은 2월 되지 않습니다. さっきの話のように、これ20億30億って書いてるのは韓国のウォンなんで円に変えると、3億2億です。で3億を使いました。2億は繰り越しにはなりません。 이거는 제가 먹겠습니다. それは私が使います。 오예. その時に日本にたくさん呼びましょう。アンジさんを呼んで気前がいいのでまた日本の皆さんに使うように。 여러분들이 안 하면 안 할수록 저의 이익은 커집니다. 皆さんが頑張らなければ私の利益は大きくなります。 그러면 이제 기마이박이 스포할 것입니다. なんと気前箱が正しくなります。 네. 질문 있으십니까?
じゃあここまで話してまだね本当はもっともっといっぱい事業があるんですこの会社は。よろしくお願いします。 땡큐.